どうも、女装男子、ひよりちゃんです。ねえ、ちょっと聞いて。いや、ほんとに嫌なのよ。電車の中でするくしゃみね。もうほんと嫌だね。絶対男のくしゃみになっちゃうもん。女子のくしゃみ何あれ？どうやんの？クチュンみたいな。クチュンみたいな。口の中で小鳥飼っとんのか。あれやりたいわ。私がさ、普通にくしゃみしただけでさ、もうこの見た目だからさ、あいつ男だったのみたいになるから。可愛いくしゃみできるか挑戦してみたいと思いまーす。日和の小より。なんつって。可愛くくしゃみするから。